ではここからは土曜日の22時台ということで、森田さんによる地球天気解説のお時間に参りたいと思います。森田さん、よろしくお願いします。お願いします。さて、今日も森田さんと暑いですねってお話ししていましたけれども、はい、連日40度に迫るような気温が続いていますが、世界的にも高温傾向となっているんですよね。はい、そうなんですね。記録的な暑さが続いているといった状況ですね。はい、ということで、本日のお題はですね、記録的な暑さが続いているというお話です。はい、でまず最初に、実感としてっていうお話なわけですけど、日本の話ですよね。はい、はい、でこれ先日の気象ニュースのものなんですけどもね、日本の平均気温月、7月のですけどね、はい、が過去最も高くなりましたっていうような、ニュースが出ております。はい、で横軸が1月から12月まで各月の気温が書いてある、偏差なんですけどもね。で点線がですね、去年2023年、ご記憶ございますでしょうか。2023年は過去最も暑かったと、そうですよね、いう状況だったですね。かなりニュースになりましたけれども、はい、でこのオレンジの線が今年なんですけども、3月は低かったんですけども、3月以外は全部去年を上回っているんですよね。はい、ということでこれまでのところで見ますと、去年最も暑かった去年よりも暑いっていうような状況に今なっているという状況です。はい、で1898年明治31年、はい、なんか第三次伊藤内閣、ウィキペディアで調べたんですけどね、第三次伊藤内閣、ありがとうございます、伊藤博文ですよね。それから米西戦争ということで、はい、アメリカとスペインが戦争をしたという、そういった頃からのデータで見てみるとっていうことになります。はい、で、こういうプラス 2.16 度っていうような状況ですね。去年秋なかったよねって、データ見ていただきますと8月9月がぐーっと高いんですよね。ですね、はい、もう9月高くって全然秋にならないじゃないか、9月の方がもっと高いみたいな、そんなぶつくさを言ってた記憶があるんですけどもね覚えてます。はい、なんですが、去年よりもさらに上回るペースでこう、5月以降5月6月7月と来てまして、8月もまだ3日しか経ってませんけども、なんかどうも暑そうな感じですよね。そうですね、というような状況でした。はい、そして7月の、これ全国を足して、平均したものなんですけども、全国に気象台とか測候所153地点あるんですけど、そのうちの62地点半分近くが、歴代7月としての最高っていう記録を更新していたっていうのが、日本なんですね。はい、先月のことなんで分かってるよっていう話だと思いますが、で世界はっていうことでいきますと、はい、次のページいきたいと思います。世界、ここ WMO のホームページコピーしたものなんですけど、なんかこんなこと書いてありました。はい、地球は近年最も暖かい日を経験したと。何なんだっていう感じがしますけどね。何なんだって、何がだっていう、この日って何だと、月とか年とかじゃなくて日なんですけどね。はい、ということでこの日っていうのをちょっと見てみたいと思うんですけども、最近多いんですよね、こう日っていうのがですね、結構出てきてます。で、はい、これもグラフのちょっと説明からしないといけないんですけども、これが1月2月3月1月から12月までを横軸にしてます。で縦軸が世界の平均気温です。世界、地球全体の気温を、平均取ったら何度ですかって時に、今年はこの赤色の線で、はい、去年は世界でも一番高かったんですけども、それがこのオレンジ色の線なんですね。これ、はい、
て今年はこの赤色の線なんですけども、日本もそうなんですが世界も去年よりも高い感じで経過してきているというのが、はい、分かるかと思います。でちょっと細かすぎて分かりにくいんですけど、去年1年間の中で最も高かったところはここなんですね、はい、小さいんですけど、2023年の7月の6日 17.08 度っていうのがこの点で、これが過去の中で最も高い記録だったんですが、はい、今年7月の21日に 17.09 度と 0.1 度なんですけども上回ったということで、この点が過去最高になったと。更新し続けているんですね。そういうことですね。ちなみになんですけど、この灰色の線っていうのが、昔です。1940年から2022年まで、これ全部ですから、82本ここに線があるんですね。はい、そしてこれその2023年がこれで、今年2024年がということで、この80何年の中でグラフが一番上に行っていますっていうことです。はい、で、カルロ・プオンテンさん、はい、まあ、誰か分からないと思うんですけども、はい、コペルニクスクライメットチェンジサービス、まあまあこういうデータを作ってるところの、ディレクターです。はい、まあ、カルロさんがですね、こんなことを述べていましたということなんですけども、まあ、この数字が高かったよっていうこともすごいんだけど、本当に驚くべきなのはっていうことなんですけど、これずっと高い状態が続いてますっていうことですね。去年もですね、ここずっと高いんですよね。そうですよね。その前の年に比べて、はい、で、今年になってもその前、去年よりも高い状態がずっと続いていて、これ全部で13ヶ月になってるということなんですね。確かに毎月聞いてる気がしますね。なんだかねえっていう感じがしますけど、はい、毎年更新して過去最高過去最高って13回言い続けてきたっていうことですよね。はい、去年も森田さんにそういうお話ししていただいたの覚えてます。あ、またかと思ってたでしょあれ去年と同じって錯覚しそうになりましたね。なんですけども、でもデータとしてはやっぱり更新をして繰り返してるんで、同じことを言わざるを得ないという、そうなんですね、状況になってますっていうことですね。はい、で、気候変動、まあ、気候変動温暖化し続けるっていうことになると、またこの数ヶ月とか数年の中でまた新しい記録が当然出てくるだろうというようなことをこのカルロさんが、まあ、コメントしてるんですね。はい、でそうなってくると、こう目先っていうことでちょっと考えるとですね、はい、今年去年上回るんでしょうかと。あ、まだ今年ってデータでいくと7月までしか終わってなくて半分ちょっとじゃないですか。はい、残りあるんですけど、なんとなくこのまま暑いと今年の残り5ヶ月か、ねえということになると去年上回るんじゃないかどうかっていう、どうなると思います？いや、去年相当暑かったので、いや今年は超えないでほしいなっていう個人的な感情があるんですけれども、超えちゃうんですか？超えちゃうかもね。で、これがですね、科学者の答えってなかなかこうね、はい、はっきり言わないんですけど、はい、2024年今年は去年を超えますかっていうちょっと質問があるんですけどもね、はい、ラニーニャがどのぐらい強く発達するかで大きく左右されますよというようなことがまずあって、ただ現時点で7月までということですけどね、これ2024年は十分に高くなっているので去年上回る可能性がありますと。なるほどと、これは事実認定ですね、これね。はい、しかしと、このしかしがやっぱすごいですね、科学者ですね。はい、2023年の後半の4ヶ月はもうあまりにも例外的に高温だった。もうまさに時田さん言った通りなんです。あまりにも高すぎたっていうことを考えると、
自信を持って予測するのは時期尚早って言われちゃいました。あ、そうなんですか。まだわからないってことなんですね。ということは8、9、10、11、12、5ヶ月のうちあと何ヶ月だったら時期尚早じゃなくなるのかっていう話なんですけどね。あ、確かに。いやでも去年本当に暑かったんですよね、ただなんか気になりません、これ。気になります、ね。なのでですね、はい、ウェザーニューズの予報センターの長期予報担当に頼もうかなと思ってました。おー、じゃあいずれ番組でご紹介できるってことですか。実はですね、去年の今頃ですね、もうそれを頼んでて、はい、去年2023年の線がこの辺りにある頃にですね、はい、今年2023年どうなんの、後半予測してくれよって言ったら結構いい数字を出したんですよ。ほぼピタリに近い。これをね、去年やらせていただいたんですけどもね、はい、はい、まあ、誰も覚えちゃいないと思うんですけどもじゃあ今年それをまたやってみようかなと。2年連続なんかやってたらすごいな、ね、もしかしたらこうね、時田さん言うようにちょっと下回ってトータルで見るとやっぱ去年の方がってなるかと思うんですけど、ただこの時点ではっきりしてるのが何かっていうと、最低でも過去2番になるということです。あ、そうなんですね。今のところの問題は1番ですか2番ですかしかないんですね、これね。っていうような状況になってますということですね。はい、はい、今年も厳しい暑さですね。声に力がないって今スタッフさんに言われてしまったんですが、もう本当に想像するだけで気がめいってしまうような暑さですけれども、そこでですね、はい、いろいろ気になることがあるじゃないですかと、はい、言った時にですね、おすすめのアプリがございますと。アプリ、はい、言ってもよろしいでしょうか。よろしくお願いします。なんかこれね、私の聴覚者の須田さんからですね、家お前っていう風に、そんな言い方はしてないですよ、スラックでですね指示が来てまして言わなきゃいけないですね、これね。ぜひ、はい、はい、お願いします。こちらです。皆さんご存知でしょうか、ウェザーニュースプロ。はい、ここ最近番組内でよくご紹介してますね。出ますよね、はい、でもなんかこう今どうだっていう話しかしてないような気がするんですよね。確かに実況を見ることが多いですね、はいはい、なんですけど、ここにあえて書かせていただきましたけども、はい、気候変動確認ツール、チェックツール、はい、でもあるんですよ。おということで、はい、詳しい画面などは、出してもよろしいでしょうか。お願いします。はい、なんかもうね、コマーシャルやってるみたいでちょっと気が引けるんですけども、いやでも知らないから知りたいという方もいらっしゃると思うので、多分一人か二人でもいてくれれば嬉しいなと思うんですけど、はい、今普段はこれでやってますっていうことですよね。これで、まあ、皆さんのリポートを出したりとか、まあ、これにレーダーとかを重ねたりとかっていうようなことをやらせていただいているというような、はい、状況になってるんですけども、はい、実はですね、ここ左端の黒いところ、ここ多分誰も見てないんですけど、ここに小さな字でですね、はい、気候変動って書いてあるんですよ。書いてありますね、押してみるとどうなるか、はい、こういうページが出てくるんですね。お、気候変動情報とはっていうふうに書いてあるんですけど、はい、気候変動情報へようこそって、でちっちゃくて分かんないかと思うんですけども、まあ、気候変動に関する情報を今後ここ増やしていきますよっていうような、はい、そういったあの内容です。あ、はい、でまあいろいろなこれなんて、ね、サンプルって書いてあるんですけど、まだ全部出来上がってないみたいなんですけどもね。あ、はい、これからっていうことですよね、うん、そうですね。で、このサンプルというような形になってるんですけども、一部もすでに見えるものもあるのでね、そこちょっと見ていきたいと思います、はい。で、一番最初にですね、ここのところ、気候変動の影響による気象リスクの変化について知るっていうところがあるんですけども、それポチッと押すとですね、はい、こういうのが出てきます、はい。で、このグラフ右あれ上、下のグラフ、これがまあ、よく最近使われてるんですけども、はい、これ1850年からずっと来て、今ここまで来てます。でこの150年ぐらいの間で、まあ、こうグラフが上がってる、これが前は気候変動で、今我々ここにいるんですけども、もし人間が、温暖化ガス出さなければ
こうなってましたよっていうシミュレーションができるようになって、なのでこの差が出せるようなことになったので、人間の影響によって温暖化してるんだっていうようなことが科学的に言えるようになったっていう、まあ、この今ですね。なので、まあ、世界の、地球温暖化対策の人たちが集まって毎年会議するんですけども、はい、人間による影響がほぼ間違いないという断定的な言葉になってきたんですね、はい、っていうグラフになります。実際にこういった資料などをもとに考えることができたら、はい、よりこう知見も広がりそうですよね、うん、そうですね、はい、それで、まあ、このまま行くと、もっと先行くと高くなってくるので、まあ、できれば皆さん、世界の皆さん、この 1.5 度に抑えるような努力をこの2020年以降やっていきましょうよっていうふうに、まあ、あの世界的な合意っていうのはされてるんですけども、はい、残りもうちょっとしかないですね。これね、ちょっと上がるともう 1.5 度超えちゃうっていうところまで来てるという状況になってます。はい、で、まあ、上がっていくといろんな影響が出てくるんですね。なので、大きく分けると、この地球温暖化するさ、あの大元となる温暖化ガスを減らすっていう、これは根本的な解決方法なんですが、それって結構時間がかかるので、どうやって目先対応していきますかっていうようなことが必要になってくるわけですね、はい、そうすると地球が温暖化してくる、最近なんか極端気象っていうのが増えてるじゃないですか。この暑さもそうなんですけどね、日本でいけば40度超えるみたいなものが極端気象なんですけども、台風ハリケーンがめちゃくちゃ強くなってますよとか、そういった事例がですね、ここにこう乗っけてあるんですね。ハリケーン、台風、洪水、干ばつ、森林火災、海面上昇に伴う浸水とかっていうようなことが書いてあって、はい、でここのデータがいろいろと集められるようになってるっていうようなことになります。はい、例えば、まあ、日本の事例でいきますけど、ここをポチって押すとですね、こういうニュースが出てきます。はい、これ2018年6年前の話ですけどもね、台風21号、大阪湾を通って、関西空港の橋に船がぶつかるみたいな感じのものがあったんですけども、はい、あの時に何があったのかっていう、皆さんのリポートをはじめ予報センターが分析解析した、内容っていうのがここに載せてあるんですね。中身ちょっと難しいんですけどね、予報センターが予報センターの中身、内部用に作ってる、もともと作ってたものが、公開されてますのでね、若干難しいところはあるんですけども、はい、詳しく知りたいという方にとっては、これだけ情報が集まってるっていうところっていうのはほぼないと思いますので、はい、こういったものが見れるようになってる。なのでこれは何に使えるかというと、こういう台風が発達してやってきた場合どんなことが起きるのかとかっていうことが、はい、推測できるということになるわけですね。過去に発生した災害から学べることも多いでしょうし、はいはい、これからの備えの意味でもぜひご覧いただきたいですね、うん、そうですね。で、こういったものがいくつかこうやってありますので、例えば東京であっても、これは、これも翌年2019年なんですけども、台風19号が東京湾を進んで、千葉県で猛烈な風が吹いて、まあ、鉄塔が倒れたりとかっていう被害があったんですけども、はい、ああいったコースを通った時にどんなことが起きうるのかとかっていうのがこういった情報として集まってますので、まあ、地球温暖化すればハリケーン台風強くなるよということは言われてるんですけどもね、はい、じゃあその時にどういったことが起きるのかという、はい、ゴルフ場のちょっとすごい詳しい人がいます、ね、まさにそれです、はい、でこれは皆さんからいただいた時の情報ですけどもね、はい、という情報が全部まとまってるっていうことになります。これなんかはあれですね、ウェザーニューズの独自のモデルを使って、中心気圧がどんな風になってるのか、はい、なので非常に中心近辺で気圧経度が高い、急になってるので中心近辺でものすごい風が吹いていたっていうようなことが
これで後からの解析で分かったわけですけどもね、あっていうようなことに使うことができますので、はい、今どうなってるのか、これまでどうなったのかっていうようなことがこういったことで見てきまして、でそれ以外にも洪水でどういうことが起きたのかとか、干ばつではどうだったのか、森林火災ではどうなのかっていうような、実際に起きたことですね、はい、こういったものが見れるようになっているということですね、はい、なので地球温暖化するよ、台風が発達するよって言われたからといって、でどうなるのってなかなかね、分かりにくいんですけども、確かに、まあ ね、こういうものを見ることができるということになります、はい、この知りたいとか学びたいって思ってる方は多分たくさんいらっしゃいますけど、うん、何から見ていいのか、はい、何から調べたらいいのかっていうのがなかなかこう難しかったりもするので、ぜひウェザーニュースプロの気候変動情報もチェックしていただければと思います、うん、そうですね。それとですね、もう1分だけ話するとですね、はい、自分の会社がどういったリスクがあるのか現状でっていうようなものが登録、自分の場所を登録するとこんな感じで出てくるというサンプルですね、はい、ここ MTG 噴水って書いてありますけども、あ、会社がある場所ですよね、はい、そこの緯度経度を登録しました、はいはい、そしたら大雨、土砂災害のリスクスコアは1です、台風は5です、地震は5です。で1とか5とかってどういう意味ですかって言った時に、こういうふうなこういった基準で作ってありますよっていうですね。これは何かっていうと、最近ですね、はい、TCFD とかって聞いたことあります？いやないですね、まあ、普通聞かないですね、はい、まあ、気候変動に伴って会社の財務とかへの影響がどうなりますかっていうことを開示しましょうねっていう、そういう流れになってるんですよ。はい、で開示するときに、じゃあどのぐらいの影響があるのか、はい、これまでのところでってときにこういうものが使える。まあマップみたいなもんですね。先ほどのものを、まあ、これ計算したものの画像化したものなんですけども。はい、ここにポチってあります。これが、ま、幕張テクノガーデンの噴水の地点なんですけどもね、はいはい、土砂災害の可能性というのは1っていうのはこういったところから見て取れますし、台風の可能性というのは非常に高いんですね。そうですね、はい、で地震も高いんですけども、こうなってくる。ご自身で何か会社を運営されてるとか経営されてる方もぜひ、はいで、はい、必要な情報になってきますね、はい、洪水はどうですかって時は、ここは洪水っていう可能性っていうのは過去になかったです。これあくまでも過去から現在までの情報、はい、で今後どうなりますか、30年間で50年間でって言った時に、ここからビジネスの話になってくるみたいなので、はい、ここから先はちょっとお話は省略させていただきますけどね、はい、ぜひウェザーニュースプロ皆様もご活用いただければと思います。今日は記録的な暑さが続いているお話について森田さんに解説していただきました。森田さん、ありがとうございました。ありがとうございました。